テレレッテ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 ッ俺に任すとけ。あ、どうもどうも、ジェラです。あ、どうも、ジェラです。あ、そう、はい、今回ですけども、はい、でも、ファイブボンバーのその話終わったよ。というわけで、今回ですけど、僕思うんですよ。君たちは選ばれたスーパースターなわけですよ、学力界においては。わかります？いや、ノエリーは違うと思う。ヌエリンは…ヌエリンは違います。ギリ反対、ギリ反対の。なんでそんなこと言ったの？今全員的に出ましたからね。全員的に出ました。ということで、はい、君たちほどの学力を持ってたらこういうことが可能なんじゃないかという説をここから持ってきたんですよ。それがですね、灘中の入試問題、初心者が作っても絶対バレないです。いや、灘中で出た問題あるじゃないですか。1個だけ灘中の問題で、他3つはどこからから引用してる、もしくは俺らの自作、全部4択です。はい、全ての問題4択で作ってきました。回答時間どれぐらいもらえます？回答時間はまあそれなりに分けます。うん、いや、まあわちゃわちゃしてください。え、チワワでもいい、別に。チワワ、チワワ、チワワでもいいよ。ちくわでもいい。あ、全然ちくわでもね。はい、行かせる。はい、メイキングバトル、お水日本一レペゼン日本一。はい、ということで、はい、まず第1問。はい、第1問は国語でございます。デレデン。実際の1行目使われてた灘中の問題は次の4つのうちどれ。問題文の冒頭の1行。そんなんなんなん。じゃあ選択肢1。はい、ダダン。昨日机に向かっていた自分と現在机に向かっている自分、両者の関係はどうなっているだろう。その2、多くの人々は偏見という2文字によって社会のレールの上に乗っている。で、3番、はい、文章は読まれなくては始まらない。4番、現代における環境問題には様々な要因があり、それはまたディレンマでもある。いや、お前簡単は、お前それはまたそういうことで簡単って、お前。いや、そうそうそう。実際灘中学で出た問題は果たしてどれなのでしょうか。皆さん、お手元のボードにその数字をお書きください。ちなみに俺、はい、今日考えたんやけど、はい、SIM カードってあるやん。あるな、はい、携帯ね。俺将来多分 SIM カード開発してんけど、はその時に出したいのがルーラルスーサのシュス。僕らした言えよ、それはちゃんと一発で。俺将来SIM カード開発しなきゃ。いやいやいや、作ったらルーラルスーサムスーソー。はい、回答。はい、ということで回答でございます。じゃあそれでは一斉にオープンしてください。せーの、ドン。3番。おー、2番。僕はですね、これ、まあ、1番ははっきり言って、これ多分即席で考えたやつだなっていう1番気はしてならない。3が一番なんか文学っぽいなっていうのがあって、はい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 、まあこれでちょっと3番かな。はいはいはい。ノエリンはさ、同じ3番を選んだ。3番です。いやね、1番か3番で迷ったんですよ。はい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 。ただちょっと私が気になった方、あー、読みたく、はいはいはい、なるほど、買った方が3番だった。なるほどなるほど。まあ、電眼の服を着ている唯一2と書いたキム君、はい、ちょっとロジックを展開してください。電眼を発射やから。確かに電眼を発射。まず、国語の文章の構成ってどうなってるかっていうと、ほう、一番最初にはまとめが書いてあるんです。説明して、それを最後またまとめるっていう。この問題の回答を発表いたします。はい、はい、正解は3番。イエーイ。初めに読んだ時にどうなるかわからないとは読む気にならないですよ。花尾のりりんがまずやったこの問題を、で、ここでボーナスステージ。イエーイ。残り3つの選択肢の中に1つだけ、うん、大学入試の問題が混ざってます。その大学名はなんとマジ東京大学でございます。マジ。残り 1,2,4 の選択肢のうち1つだけ東京大学の問題です。それを当てたらプラス1ポイント差し上げます。これもう俺さ、でも分かんない俺多分。じゃあ一斉オープンしますか。一斉ので2番。2番、1番。はい、これ自信あります。めちゃくちゃ自信あります。千賀、はい、さん書いたやつは、はい、1,4 です、絶対。っていうのも、まずそもそも電眼さんの思考で1番に答えを持ってくることは 100% ないですよ。で、1番は絶対自分で書くと思うんですよ。だからしかも文的にもエモい文章に見えて実は全然エモくないですよね、これ中身。なるほど。で、まずですね、4番は違うなっていうふうに思ったんですよ。で、その理由がなんか現代におけるよりはめっちゃちっちゃいじゃないですか。確かにこれ現代におけるよりちっちゃいじゃないですか。はい、ちっちゃいな。だからこれ先に書いて、はい、後からこれ付け足したみたいな。おー、なるほど。一人だけ違う回答書いたの。ノエはまんまと人間ですと。ノエは人間ね。ノエリンの見解は社会のレールの上に乗ってるだけじゃダメじゃないですか。
この文章自体がおかしくなったんです。なんか不思議だなってなったんです、うん、だからこれだ、ね、社会のレールっていうのはちょっと言いたがりな感じはあった正直はい、ボーナスステージ、はい、正解は1番でございます。ということで1番の文章は2015年度東京大学マジ問題でございます。昨日机に向かっていた自分と現在机に向かっている自分、幼女の関係どうなっているんでしょう。おわーい。ちょっとあの後ろの子をちょっと助けてあげた方がいい。助けたの東大にも見放され。どうですかキムさん、一応ちょっとコメントをもらっていいですか。僕は、はい、結果より過程を大切にしたいんで。続きましての問題は理科でございます。実際に灘中学で扱われた題材は次のうちどれ。1番万有引力の導出、2番ブラックホールの半径を導出、マジ3番ビッグバンのエネルギーを全人類多数4番アボガドロ定数の導出。すげえな、もうでもできれば 3番めっちゃおもろいけどな、できたらっていう4択になっております。はい、それでは一斉にオープンしてください。はい、せーの、4、絶対4。え、もうことごとく今日調子悪いな。そうですね、はこれ絶対4ですよ。1になった理由ちょっと聞かせてよ。これ別に理由ないですけど、3番は違うかなって思ったんですよ。まあまあ、いやでしょうね。いやでしょうね。正解発表いきます。はい、はい、正解は1番でございます。おーい、おーい、あのさ、間違えちゃいましたね。はい、続きましてみんな大好き算数でございます。図形の面積を求めようという問題の中で実際に求めさせた図形は次のうちどれ。図形が4つここに書かれてます。はいはい、はい、絶対出落ち来るやん。出落ち何来ると思う。出落ちおっぱい、おっぱい関数じゃない、まあ、あー、はい、ということで選択肢見てみます。ブー、よめよめかよ、お前ほんまにおっぱい来たわ、お前。ほんまに来るんやな。え、でもこのうちの1個なんだよ。このうちの1個、実際奈良中学で面積を求めさせてます。でもだからこれ、そう普通に作ったらめっちゃムズなるから、君たちを配慮して、円を2つ重ね合わせて乳首作っとんねん、こっちは。俺らのせいですんな。皆さん、正解を一斉にオープンしてください、どうぞ。ドーン、ドーン、ドーン。4。それでは1人だけ、2と書いた小娘。その心は。いや、私も1番と2番の形が似てたので、うん、はい、どっちかが正解で、もう一個をその正解に真似たやつかな。なるほど。正解はやっぱりか。2番でございます。これまた国語の問題でございます。はい、コミュニケーションのような何々ションという形の外来語に次の言葉を直せ。例えばこれ具体例ですけど、電飾って書いてあったら、これ、イルミネーションっていうふうに答える。これ答える問題じゃないですか。あ、そうです、そうです、外来語の問題で、問題がこちらでございます。はい、でね、でこれ1番冒頭で物語を語ること、2番が自己満足を得るための行為、3番機械が自動的に仕事すること、これちょっと4番立ったままの状態で排尿すること。しょうもねえ。タイって結構でもヤバいワード入ってるから、これ2番これノエに何これ何やと思いますか。ノエこれ何やと思う。これはちょっと一人ずつ、うん、1文字ずつじゃあ言っていこう。じゃあ、はいはいはい、ノエに何、1文字目1文字目だけですもんね、うん、で人に言えばいいですもんね。人分かってなくても言えばいいですもんね。そうですよ。まはい、この辺りにしときましょうか。あ、じゃあ、せーの、3、1、まず、はい、もう2択じゃないですか。なんで、何と2択、2と4、なんで違うか教えて。2が何やっけ、2が何やっけ、はい、マスターまで行ったよな、マスターまで行ったよな。いや、もうだって、え、語尾わかるじゃないですか。確かに。正解は
3番でございます。はい、今時のガキンチはな、小学生からオートメーションって仕方知ってんで、はい、次世代ね。